観や社会通念にとらわれない配信者たちは空腹を満たす行為を視聴者に見せつけ銭を得る。時としてコメントによる誹謗中傷、キラコメを浴びながらキャメラの前で物を食べる孤高の行為。この配信者の食こそが究極の人間観察と言えるのである。ゆっくり行きますか。晴天の某日、原は都内で開催されたタイフェスティバルに潜入していた。はい、まあ来ました。ここですね、タイフェス。タイフェス、さはまだコロナ禍に見舞われる数年前、原が潜入していることを知らない多くの人がフェスティバルを楽しんでいた。じゃあ行きますか。一方名称言ってもしょうがないしな。まずそもそもよくわからないんだから。足で情報を収集するタイプの原はいきなりのインフォメーションを敬遠した。なんだこれ、タイランド、なんだこれ。早速謎の社を発見する原。しかし原は深追いはしなかった。なんだこれ、何やだ。原は即座にプロファイリングを開始した。編み物だな、編み物。原は編み物屋だと断定した。これはね、これこういうこういうものですね。こういうものが店内はこういうもので埋め尽くされていた。こういうものですか。あ、何これ、これ初めて見る。何これ。ブロッコリーカラー、おのずと興味がそそられる。これ飲んでみようか。ちょっとタイナンバーワンビール、飲んでみるか。すいません、ビール一つお願いします。はい、ビールを一つお願いして買う勇気。ビール。しっかり現金を払った。払いました。ええ、ちょっとどっかで飲もう。あと最初にビール買ったら失敗したこれ。あ、ここでいいや、空いてるし。犬の小便が染み込んだわずかな隙間に腰を下ろす腹。ラガービール、何て読むのこれ。タイ語で象を意味するチャーンビール。ブロッコリーカラーに特に意味はなかった。ブルタブはちょっと固めだね、固め。原はしゃがでビールを味わっていた。普通のビールと日本のビールと比べると味が濃いかな。味が濃い。原はアジアに恋をしてしまった。濃い濃い濃い、味濃いよ。色もね、分かんない。原は片目をつむり開口部を覗き込んだ。うまいか。いや、俺日本のビールに慣れてるから日本の味の方が好きなのかもしれないだけで。日本の味に慣れている原の背後で幼女がギャン泣きを開始した。シリコか、なんだあれ、あれもヒール屋か。シリコ、ヒール屋など片耳には理解できない用語が飛び交った。結構ね、なんかで食べ物屋があるのあるっぽいので、ね、ちょっとまあ回りますよ。あとはね、なんだこれ、シリキッド、カイコだね、カイコ、カイコ。日本語通じねえから。カイコと聞いて腹が鳴る鳴る。腹ゆいがまずい要素なし。あいにくカイコの茹で汁は非売品だった。すごいすごい、シルクの、シルク、マスクとかもある。マスク、シャンプーもある。ボディーローションとシャンプー、何これ。ハンドクリームもあるんだけど。いずれも食
食に適した食材ではなく無念。いや高いだろ。あ、フルーツだ。祖国の味、フルーツだを見つけた原はついつい母国語で語りかけた。走り走りハマセンゴスン、走り走りヘレスンデモーズンゴ、あ、んで、あ、死んでや、グライチ、グライチ、焼きバナナ、焼きバナナ食ってみてえな、グライトート、揚げバナナ、バナナ、あ、いや、揚げバナナ残り3つって言われたから、揚げバナナに行く。これで決まりだ、揚げバナナ。ちょ、揚げバナナ行くよ、揚げバナナ。さっさと行かないと。腹が減った。じゃあ、揚げバナナね、食べてみます。揚げバナナではありません。まず、大丈夫。さてか。じゃあ、いただきます。揚げバナナ、揚げバナナ。原は味の裏側に畑で籠を背負う母の姿を見た。あ、原は味の反対側に磯で生ひじきを担ぐ父の姿も見た。うまい。今回のバナナの甘さをおかしい。揚げたことによって本来のバナナの甘さより甘くない。本来のバナナの甘さを殺した味わいに原は絶賛した。もっもちしてる、もっもちしてる、すっげーもっもちしてる。マジやバナナこんなもちもちするのっていうぐらい。揚げバナナは持ち肌だった。うめっ、おい、うめっ、絶賛のうめっ。残り3つだから、残り3つしかねえから、もう残り、俺が買ったから残り2つ、もう今からでも間に合いません。残念。原は熾烈な揚げバナナ争奪戦に勝利した。うまうまい、あれこれ寝るやでもうまいっすよ。原は日本語と母国語を混ぜ合わせて絶賛した。ハロー、いい、チンチンって言ってやらせてね、あれ欲求不満。アロイチンチンがとても美味しいというタイ語であった。なんだっけ、ひよにゃちんちん。原は覚えたてのタイ語で美味しさを周囲に知らしめた。原は丸飲みできず咀嚼し続けた。原は異様な呪文を唱え続けた。完食です。できますよ。うめ。ひよにゃちんちん。あ、じゃあ、アロイチンチン。美味しいね。アロイチンチン。天気良くてね、いいね。あったあった。ゴミ捨て場。ドリアン臭そう。